どうもかげろうです。いつも動画をご覧になっていただきありがとうございます。はい、久しぶりの更新でございますけれども、いつからでしょうかね、ちょっと弾いてみたを続けて、アップしまして、こうやって語りを入れるのは約2週間ぶりなんですけれどもね、師走、皆さんいかがお過ごしでしょうか。はい、例に漏れずですね、私も師走でちょっとバタつきがちょっと大変なことになっておりましてですね、いろんなことに追われていて、動画を作成する暇がないというか、ね、今ね、ネタがないんですよ。はっきり言って。ネタはあるんですよ。どっちやねんって感じなんですけど。ネタはあるんですけど、ネタがないんですよ。まあ、今一番の爆竹ファンにとっての関心事は、12月29日の日本武道館。これに尽きると思うんですけれども、それ以外のね、ネタをね、特にこうなんか探して何かしようとしつつも、師走だなというところでですね、ちょっとね、なかなかね、こう今、生みの苦しみをね、味わってるところなんでございまして、そんなと姿もちょっと動画に載せてみようかなと思いまして、今日は、たまにね、ちょっとこう動画上げておかないとね、忘れられちゃうと困るんで、上げてるんですけども、この間の冒頭に上げました今井さんのインスタで、ジョナサンジェットコースターの一人爆竹バージョン、これね、ちょっとすごい感動というか、私もね、弾いてみた動画とか作るときにロジック、アップルのね、ロジックというね、見えるかな、こういうね、DTM ソフトをね、これ使ってるんですけども、これの、多分前のバージョンかな、多分バージョン的にはちょっと古いバージョンかもしれないですけど、同じ、今井さんと同じロジックを使って私もね、弾いてみた動画とかね、あとバンドのデモなんかをね、ここで録音したりなんかしてね、ここで聞いたりなんかしてるわけなんですけれどもね、その今井さんのジョナサンジェットコースター一人爆竹バージョンをこの間インスタに上げていただいたのを聞いて、すごい身近に感じたと同時に嬉しく感じましたね。やっぱ今井さんも自宅地下室にこもってこういったことをやられてるのかなと思うとですね、なんか結構ね、孤独なんですよ。このデスクトップ上でね、こう楽器を持ってなんかヘッドホンをねつけながら、向かう作業ってね、結構孤独なんですけども、これ熱中してくるとね、すごいハマるんですけども、そういう孤独な作業をね、今井さんもやられてるんだなというふうに感じましたんでね、結構ね、この今井さんのインスタ、今、ヘビロテしてるんですけどもね。なんか花もげらっていうんですけど、デタラメ英語ね。デタラメ英語で言っている、その今井さんの歌詞もね、歌詞というかね、その花もげっていうんですけどね。それもなんかすごい、洋楽っぽくて、雰囲気があっていいですよね。なんかハードロックみたいな感じ。ハードロックみたいな感じのなんか、割とストレートな、ロックンロール的な感じに。感じますよね。なんか洋楽っぽい感じに。はい。でね、さっきも言いましたように、私、今ちょっとネタがなくて、皆さん、12月29日は、行かれる、武道館行かれる方と、あとは、お家でね、配信で見られる方と、いろいろいらっしゃるかと思いますけれども、楽しんで、来てください。行かれる方は。私は、行けないので自宅で見ようかと思うんですけども、その12月29日に、始まる前か始まった後か、デインクエスチョンが始まる前か始まった後か、まあ、生配信なんかしらやりたいなと思っておりまして、もしよろしければまたワイワイガヤガヤと、騒いでいただければなと思うんですけどもね、始まる前でしたら、まあなんかこう始まる前の、なんか、
緊張、胸の高鳴りなんかをね、はい、つぶやいてもらえたらいいかなと思うんですけども、終演後だったらなんか打ち上げ的な雰囲気でかげろうチャンネル生配信させてもらおうかななんても思っております。はい、ということでですね、今日は本当にね、師走、もう師走でいろいろね、こう忙しいと何かをね、本当に忙しい時に限って詰め込みたくなるんですよね。忙しいのと、もうなんかそんな時に限って部屋をもう片付けたくなってきて、なんかいろいろね、引っ張り出してきて、ちょっとなんか収集つかなくなって、また収めたんですけどね、本とかも。結局ね、なんか本とかもブックオフ持ってこうかなと思ったんですけど、出したんですけどね、やっぱこれ読むなみたいな感じでね、結局本読んじゃってね、片付かないんで、もう、またもう、収めてね、いるんですけどね。でね、そんな時に限って、携帯もちょっとね、壊れかけてて、かろうじて今動いてますけれどもね、壊れかけてて、ちょっとさっきね、iPhone12 を買いに行ったんですけども、なんかね、在庫がないと言われてですね、なんか、えらい待たなきゃいけないということでですね、ちょっと、じゃあちょっと考えますということで、帰ってきたんですけどね、そんなことをしたりとかですね、うん、いろいろあるんですよ、家庭の事情が。はい。ということでですね、師走皆さんもお仕事と、忙しいかと思いますけれども、師走というのはね、師匠も走る師走ということですね、そのお坊さんも走り出すぐらい忙しいという、ことから師走というふうに、ね、師匠が走るとかいう師走というふうに呼んでるわけなんですけど、私元お坊さんでね、思い返せば2018年、あ、2年前までですね、この冬ですね、冬行でね、頭から水をかぶってたっていうね、ふんどし一丁で水をかぶってたっていう、そんな経歴の男が今ここでなんかネタがないとか言って YouTube の前で喋ってる、動画撮って喋ってるみたいなね、で今井さんの一人爆竹を聞いてなんか興奮してるみたいなね、はい、ということで、ちょっとよくわからない動画になってしまいましたけれども、とりあえずですね、かげろうチャンネル今ちょっと、まあ、爆竹12月29日に向けて、そっちに気がいっちゃってるんですけどもね、いろいろ散漫で、ちょっとネタが収まらない、ネタあるんですよ、あと弾いてみた動画とかもね、こう作りかけのやつとかあってあるんですけど全集中ができてないんですよ。ちょっと全集中ができていないもんですから、ちょっと散漫でね、ちょっとね、四六時中全集中の呼吸をちょっとですね、できるように、この師走、習得したいかなと思っておりますけど、わけがわからないということで、はい、ということで、12月29日、配信、生配信を一応今のところする予定ではありますけれども、デインクエスチョンが始まる前か後かはちょっとまだ決めてませんが、また告知等、SNS とか YouTube の、共有でね、させていただこうかなと思いますので、その際はぜひ皆さんご参加いただき、なので、ワイワイ騒いで喋、って、年を越しましょう年忘れという感じで、はい、という感じで、本日は、かげろうネタがないという巻でございました。本日の動画が良かったという方は高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた動画でお会いしましょう。弾いてみた動画が先に上がるかもしれませんが、動画でお会いしましょう。かげろうでした。バイバイ。